はい、ロック福田の腕時計魂。今日はエプソンスクエア丸の内はい、あのこう有楽町の駅からもう徒歩30秒的なね、的な近さですね。で、あの、はい、エプソンというのは、はい、オリエント、はいはい、ね、あのオリエントはだからほら、あのソウルメイト、ね、ユーザーとても多くてみんな大好きオリエントを、これから見たいと思います。じゃあ早速、はい、はい、じゃあ今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。オリエント見たかったんだよね。はい、リクエストが続々、はい、なんかこのショールームはできたばっかりのようなお話を、はい、3月の末にちょうどこのリニューアルをいたしまして、ほやほやですね、はい、このコーナーも全て新しいレイアウトにさせていただきました、はい、そうなんですね、はい、すっごいこんなにいっぱいいっぱいある、うん、はい、これは どういう感じで並んでるんですか、はい、そうですね、こちらにあるのはオリエントスターの、はい、商品になっておりまして、はいはい、最新モデルから現行モデルはここで全て確認いただけるようなラインナップを取り揃えて、そうなんですね、はい、おります。じゃあここに来るともう網羅できちゃう、全今のオリエントスターを全部感じていただくことができます。え、ここっていうのは何か予約とかしないとダメなんですか？ここはあの通常フルでオープンしておりますので、そうなんです、フラット立ち寄っていただいて見に来ていただければ、オリエントスターに詳しいスタッフもここにいてますので、そうなんですね、いろんな話も聞けるかもしれません、はい、でこちら側が、はい、こちらがオリエントブランドになります。なるほど、こっちもいいですね、ね、福田さん、これ福田さん的な、あ、これギターのやつね、はい、これはあのギターの製造されているダイナ楽器と、はいはいはい、こういう、まあ、日本で一番ギターの製造されているメーカーさんなんですけども、はい、まあ、そちらが長野県のところで、我々のブランドも、まあ、長野に拠点があるということで、まあ、技術者同士のコラボレーションがあって実現したモデルになってます。いいですね、コラボレーション、コラボレーション、そうですね、12時1のピックガードの形をした、うん、あ、本当だ、はい、インデックスですね。ここにも白蝶貝を使ってこだわりがあったり、へえ、これいいですね、あれがカメラね、そうですね、カメラのモデルになります。これ多分ソウルメイトの方でお持ちかな、これ、うん、これお持ちの方いらっしゃった、うん、こちらがオリエントマコという名前、愛称でファンの方に親しまれてまして、はい、マコという名前は実は私たちが初めつけたわけではなくて、うん、ファンの方から愛称としてつけていただいて、それが世界全体に広まって、うんうん、今は我々たちもオリエントマコという形で呼ばさせていただいているものになります。マコってどういう意味なんですかね。マコはですね、裏蓋にイルカの刻印がされているのですけども、うんうん、それをサメと間違えて、うんうん、でマウイ語のサメでマコと呼び出したという、そうなんですね、そういう面白いストーリーもあります。実はもう一つ見ていただきたいコーナーがあるので、はい、こちらよろしいでしょうか。少し歴史、はい、ヒストリーを振り返りたいというコーナーがこちらになります。これはあれもあるこれもあるみたいな、うわすごいすごいですね、はい、あの時計好きはたまらない、たまらないですね。ちょっと全てをちょっとこちらにスペースの関係で持ってはこれてはないんですけども、ファンの方にも人気のモデル、愛されてたモデルを用意しております。万年カレンダーとかね、はい、これは復刻されるのをみんな心待ちにしてる待ってますよ。でこれ大きくないですか、右の。あ、そうね、すごい。あとこれすごいんだよ、フラッシュ光る豆電球、 LED がないから当時。え、女優ライトみたいなことを福田さんですよね、これ。そうですね、光ってその時間が分かるに読めるという。あ、すごい、夜光じゃないから、ね、ボタン電池が入っておりまして、それで時間があの暗くても見えるという。そう、ちょっと欲しいんですけど、あとはその衣装的にも、はい、エレガントな、面白いですよね、綺麗ですね、仕上がってます。あとこれはワールドタイムのダイバーとか、そうですね、ありそうでないっていう、ね、これは知ってた私も、はい、すごいですよね。いや、すごい、そう、え、これを見てくるだけでも来る価値があるね、うん、はい、こちらにあるのが2021年に発表しました、はい、スケルトンというコレクションになります、はい、オリエントスターのブランドのフラッグシップになっています、うんうんうん、
この商品はですね、あの新しくシリコン製シリシウムの雁木車を、はい、採用して、まあ、稼働時間ですとか精度ですとか、それからそのシリシウムのコンポーネントパーツ自体もとても美しい仕上がりで、メカニカル時計をあの楽しんでいただく一つの要素になっています。代表的なオリエントスターのモデルを5本、はい、オリエントから1本、はい、こちらに出してみました、はい。じゃあまずはやっぱフラッグシップからご紹介をしたいと思います、はい、オリエントスターのスケルトンというモデルになります、はい、クラシックコレクションのスケルトン、綺麗ですね。ありがとうございます。これ見ても大丈夫ですか？もちろんです、はい、見てみてください。すごいすごいすごい。これスケルトンを最初にやったのって1991年、ね、そうですね、ちょうどボンビジューというコレクションが先ほどのそこに、そうです、はい、歴史のコーナーのところにありましたけども、ボンビジューというモデルがちょうど30年経って、去年のオリエントスター70周年で新しいコレクションとしてリニューアルをしたものになります。大きさもいいね。わ、これすごい綺麗な文字盤、あの、ね、ほら宝箱をパカッと開けたみたいなそういう綺麗さですよね。キラキラしてる、うん、あのペルラージュがすごい綺麗ですね、はい、そうですね、盤面ペルラージュが入っておりまして、はい、またダイヤカットも施して非常に光を綺麗に返してくれる、はい、そんな文字盤になってます。これ12時1のパワーリザーブインジケーター、おー、これがもうオリエントの、うんうん、あの象徴的な、そうですね、アイコン的なデザインで、アイコン的な形になってます、うん。オリエントスターは3つの喜びを持っているんですけども、うんうんうん、見せる喜び、つける喜び、つなぐ喜び、うんうんうん、そのつける喜びということで使っていただくときにどれだけ今パワーリザーブが溜まっているかをすぐに確認していただくというところもあって、このアイコン的なものをつけさせてもらってます、うんうん、今数えたんだけど70時間で合ってるかしら。70時間です、うんうん、前のモデルが50時間で、はいはい、今回は70時間にパワーリザーブのインジケーター伸びています。すごいすごい。その一つのキーになっているコンポーネントパーツが 6G1 にあります、はい、シリシウム製シリコン製の雁木車、はいはい、このコンポーネントを一つ入れることによって持続時間が20時間伸び、精度が上がり、ね、しかも光を当たることで非常に綺麗な青色を返してくる、すごい見ても美しい、キレキレ、あ、本当だ、ブルーだ、神秘眼をくすぐる形になっています。萩、うんうん、のブルーともまた違う色ですね。そうですね、違う色ですね。でこれは色がついているわけではなくて、はい、入ってきた光の反射でこの青いブルーを、こんなに鮮やかに鮮やかに返すということを、そうなんですね、はい、シリコンの上に被膜を乗せていくんですけども、はいはいはい、それの積層技術、これが、まあ、エプソンの持っている半導体の技術からできてまして、はい、なるほどね。このモデルにはこの青がふさわしいだろうということで、さまざまなパターンを作ってここにたどり着いたものになってます。そうだから、だからオリエントがそのエプソンに統合されたのが2017年、そうですね、あの会社として統合したのは17年で、まあ、20年ぐらい長い技術的な協力関係にあったんですけども、17年に会社として一緒になりました、うん、でその時の資料で、うん、まあ、僕読んだんだけれども、その、まあ、エプソンのプリンター技術って世界トップの、うん、ね、でその、まあ、世界トップのプリンターの技術を、うんうん、その時計作りにこう、うん、転用すれば、その、まあ、もちろんそのオリエント自体がそのマニファクチュールなんだけれども、うん、その通常のマニファクチュールの時計作りにプラスアルファで何か特別なものができるだろうっていう、そういうなんか、はい、企業哲学が新しく生まれてという、うん、シナジーってやつ、うん、そうですね事業間を超えた協力関係が、まあ、同じ傘の中でできるっていうのが強みだと思っていまして、まさにそういうものなわけですよね。そうですね、なので非常に独創な技術となってまして、うん、まあ、特許という意味でも3つの新しい特許を取得しておりまして、そうなんですね、はい、すごいな。次に行きましょうか、はい、次にご紹介をするのが、はい、こちらにあります、メカニカルムーンフェイズと、マルちゃん大好きなムーンフェイズ、はい、あ、オリエントのロゴマークの模様になってます ね、 これは、はい、あ、そう、ここがね、お、片側の、はい、入っています。いや、これも綺麗ですね、
まあ、オーセンティックなこう文脈の中でですね、うんうんうん、オリエントスターの、まあ、見せる喜びムーメントの動きが、うんうん、感じていただけるようなスケルトン構造を採用しておりまして、はいはい、また 6G1 にですねメカニカルムーンフェーズということで、まあ、時間、まあ、1分1秒の時間だけじゃなくて、はい、まあ、月長いタームでの時の移ろいを感じてもらいたいというところもありまして、メカニカルムーンフェーズ月の満ち欠け 29.5 日と、あ、はい、いう形で月はこう回っていくわけですけども、それを59個の歯車を用意することで実現している機能になっています。ちょっと詩的な静謐な美しさがありますね、はい、針が長くていいんだよ ね、そうですね、伸びやかに針が伸びてますけども、これあの最後はですね、職人が手曲げで、あ、そうなんですね、針を、はい、曲げてまして、風防のサファイア、これ両球面目ガラスになってますけども、うん、そのカーブに沿って針を曲げるということで、うん、非常にインデックスまで伸びやかな針、これを楽しんでいただくことができます。これだからオタク話になっちゃうけど、針ってなるべく短くしたがりがちなんだよね、動かすの大変だから、あのそうトルクが必要だから、はい、でやっぱりこう底力があるというか、そうです ね、それがオリエントの、うん、ムーメントで46系という、うん、ムーメントがあるんですけども、うん、昭和46年に生まれたので46という愛称があるんですけども、はい、1971年だよ、ね、また出世たんですね、技術ね、すごいな、そうですね、あの6振動という低振動ながら、まあ、精度が出るっていうところと、もう一つは今おっしゃっていただいたようにメカニカルムーンフェーズやレトログラードというような機構を動かすことができる底力のあるムーメントになっていまして、まあ、これに改良を重ねることで今も先ほどご紹介したスケルトンのモデルもムーンフェーズのモデルも46系のものが使われております。そういうのも時計好きにはたまらないと、ジュルリー、はい、で次か、はい、月がですね、はい、同じく、メカニカルムーンフェーズの機構を持った形でのコンテンポラリーのコレクションのモデルになってます。はははは、これ MOP ですか。あ、そうなんです、こちらは文字盤がですね、文字盤にですね MOP を施しておりまして、マルちゃん大好き、白蝶がいいですね、 MOP のムーンフェーズ、はい、とても美しいです、はいはい、華やかな印象を、綺麗だね、ま、ちょっと桜色っぽくて、はい、ねえ、やっぱ MOP の魅力は、まあ、天然のものになってますので、まあ、一点一点その文字盤にも個性がある中でですね、これはお月様が金色じゃなくてこう色が統一されてます、はい、まあ、コンテンポラリーという、まあ、コレクションですね、オンでもオフでも、はい、まあ、スーツスタイルでも、はい、カジュアルでも合わせていただけるように、うん、まあ、その制約の中で、うん、ムーンフェイズですとか、その今申し上げた MOP で華やかな瞬間を楽しんでもらうということにこだわった一方になってます。これは大きさはいくつですか。はい、41ミリになってます、はい、なんかいい ね、うん、肌なじみがすごくいい感じで、うん、じゃあ次にご紹介するのが、はい、スポーツのコレクションから、はい、アバンギャルドスケルトンというコレクションになっています。なんだかちょっとメカメカしてますね。そうですね、メカメカした、あ、アバンギャル変わってる、うん、これはスケルトンダイヤルっていうか、まあ、オープンワークのこうなんか二重になってるのかな。そうですね、2枚のダイヤルを組み合わせると、すごい凝ってるというところですね。ちょっとその金物の色が違うから奥行きがあるのかしら、ね、結構かっこいいかもしれない。なんかいいじゃん、うん、なんかはめてみたら好きな感じかもしれない、うん、今日のお召し物の革ジャンにもすごく使うような、いい、はい、はい、あのこの商品を、はい、イメージするときにですね、はい、そのガレージで、自分の好きなバイクとか趣味のものを、あ、なるほどね、あの週末に楽しんでる、うん、まあ、そんなパーソナリティをこうイメージしてった、うん、ライフスタイルを楽しむ人の匂いする一本のようなイメージで、開発をしてきました。ちょっとやっぱり映画に出てきそうな感じに、うん、はい、うん、素敵ですね。お先にありがとうございました。これかっこいい ね、すごくいいですよね、福田さんもお似合いですけど、こんな感じだ、うん、
これまでの4本がオリエントスターでも特に人気のモデルだったんですけども、はい、次に紹介するのが今期の新作、これ、はいはい、になっております、はい、で名前がですねダイバー1964セカンドエディションと、うん、1964年にオリエントスターのダイバーのヘリテージ、はい、ダイバーモデルはあるんですけども、はい、まあ、それを現代風に再解釈して ISO ダイバーの 200m の基準もクリアして、はいはい、再現したモデルになっております。なるほどね。まあ、今で何ミリですか。こちらでですね40ミリ、 40.2 ミリというサイズ感になってございます。いいね、はい、なんかダイバーなんですけどどことなくちょっと可愛いですよ ね。そうなんです、雰囲気が、うん、でそのサイズ感ですとか、うん、文字盤の当時のこうミラー仕上げであった華やかさを持たせてあったダイバーであるというところが、うんうん、むしろ今のダイバーの求めるお客さんのニーズに合うんじゃないかということで、うん、まあ、その部分は踏襲しながらやっぱり今の時代に、ダイバーとして出しますので、うん、ISO のダイバー基準にはこのサイズ感の中でしっかりと上げていこうということで取り組んだモデルになっています。で最後にこの方が、はい、最後はオリエントの商品で、はい、まあ、ダイバーつながり、まあ、春のシーズンということもありますので、はい、ダイバーつながりでオリエントマコの商品をご紹介させてください、はいはい、あれこれもイルカちゃんがいるのかな、はあ、ぜひ先を、はい、そうですね、これがさっき、はい、マウイ語でサメというふうに呼ばれているんですが、モチーフは実は、はい、イルカであったと、いうストーリーを持っているモデルです、まあ、20気圧の防水があって、うんうん、安心して、タフさも備えた安心して使ってもらえるモデルとして、全世界で愛されているモデルになります。これも40ミリぐらいですか。そうですね、 41.8 ミリというサイズ感になってます。お、ここからここはブルーだけどあとはブラックなのね、うん、あ、本当だ、はい、これもでもあの華やかすぎず、スーツスタイルでもね、はい、うんうん、似合いそうな、そうですね、はい、あとこのオリエントのコレクションの魅力は、はい、まあ、手に取りやすい価格帯を実現しているというところもありますので、うん、なるほど、他のコレクションも含めてですね、うんうんうん、あの複数持たれて楽しまれているお客さんも、うん、コレクターの方多いですよね。そうですよね、はい、結構いろんな表情のモデルがあるから楽しいでしょうね、うん、集めるの、うんうん、こんな感じ、うん、こちらのモデルが2月に発表した限定展開のモデルという形になっておりますので、はい、あの数がある限りになりますので、はい、よろしくお願いいたします。お急ぎ、お急ぎください。はい、はい、では恒例のむむまるちゃんの1本、はいはい、いや悩みますね、今日もどれもいいものな、うん、いやほらこのねオリエントといえばみたいなやつとか。そうね、それいいよね、このメカメカしてるのも素敵だし、うん、それも素敵、アバンギャルドスケルトンですね、うんうん、悩みますね。でもこれかな。お、私ダイバーって実は正直あんまりこう、うん、今まで手を伸ばしてこなかったというか欲しいと思ったものってあんまりなかったんですけど、これちょっと光りますね。お、最新作、はい、おほうほう、なんかこのちょっとレトロなところもあり、うんうんうん、はい、でもこのブレスレットがちょっとエレガントだったり、大きさもちょうどいいですしね、うん、大きさいいよね、はい、なんかこう赤とか入ってるとちょっとポップすぎたりするんですけど、うん、これすごく使いやすいんじゃないかと。今日のコーディネートとかどうでしょう、うん、お、なるほど、はい、本日の丸山の一本はダイバー1964セカンドエディションでした。夏につけていきたいですね、うん、すごかったよね、いろいろ見れましたね。そうだからもうほとんど一気見せに近いよね。うん、で僕ずっと見たかったからまとめて見られてよかった、はい、私もです。いやこんなねいい場所に ね、あってショールームいいですね。そうだからほらソウルメイトはオリエント不安が多いから、まあ、ずっと行ってるけど、うんうんうん、ここは絶対見に来た方がいいよね、アクセスいいですし、うん、はい、でまあ、こういうねあの新しいショールームできたよとかっていう情報も、うんうんうん、ね、お寄せいただきつつね、そうそう、で、まあ、いつも同じ話をしてますけれども、あのブランド取材してほしいとかあそこ見に行けというのはどうしどしリクエストください。で、僕のねあのインスタの DM 宛てでも、
いいんで、でインスタといえば、はい、あの皆さんがハッシュタグ腕時計魂とつけて投稿してくださっているところがもう 10.7 万件を超えまして、そうね、すごいよね、はい、素敵な投稿を集めて、私フォルタスタイルのあなたの時計見せてくださいというコーナーに毎週書かせていただいておりますので、そちらも引き続き投稿をぜひよろしくお願いいたします。はい、ということで、次はどこかなということで、次回もまた楽しみにしていてください。じゃあねー。 Yeah.